ユニクロハイブランドみたいなダウンジャケット買ったので紹介してみたという動画をやっていきたいなと思います。パッと見た瞬間、あ、これ良さそうやなと思って購入させていただきました。なんかちょっとハイブランドっぽい感じしません？はい、本日はですね、こちら、これユニクロハイブランドみたいなダウンジャケット買ったので紹介してみたという動画をやっていきたいなと思います。ということで、こちらユニクロのね、今年から出たおそらく新作やと思うんですけど、パッと見た瞬間、あ、これ良さそうやなと思って購入させていただきました。で、早速着ていくとですね、こちら正式名称がね、パテットボリュームジャケットっていうジャケットになってるんですけども、まあ見てもらったら分かる通り、なんかこのジャケットの最大の特徴って、一応ウェブで書いてるのはなんかデザイナーが入ってますみたいな。で、まあユニクロ U やから、まあそういうもんやと思うんですけど、デザイナーが入ってますってことやったんですけど、何がね、僕気になったかっていうとね、この生地感、なんかちょっとハイブランドっぽい感じしません？だから、あれなんかちょっと良さそうやんと思って、ユニクロの感じに見えへんやんと思って一回買ってみて、どんな感じなんかなと思って、今からレビューしていきたいなと思うんですけど、今日はですね、どうせ見ていただくっていうことなんで、こういう中に入ってる中綿って見ることあんまないと思うんですよ。だから一応用意しました。だから、あ、こんなん入ってんやっていうところもね、後で見ていただこうと思うんですけども、まずサイズ感見ていただきましょう。170cm、178cm、70kg 以下ぐらいで、サイズ L サイズで着用してます。どっちかって言ったらショート丈なんやけども、こう腕周りにボリュームある感じ。だからまあ僕らの世代から言うたらロックマンみたいな感じになってるので、普通ダウンってもうちょっと絞られてる感じがあるんですけど、まあ多分年齢層的には結構比較的若めを狙ってるんちゃうかなと思います。おじさんでこれ着てたらなんかちょっとこの辺もたついてくるじゃないですか。ちょっとこの辺シュッてねしたいなっていう印象はあるんですけど、まあ20代の子に向けてね作ったんじゃないかなっていうような、ターゲットが見えますね。でね、今回ね購入してねレビューとかいっぱい見たんですよ。皆さんのレビューどんな感じで書いてるのかなと思ってパーッと見た時に、やっぱ素材のことは結構触れられてました。なんか素材感がこうナイロンなんやけども、こう高級感っていうか、まあマットな質感になってますねっていうことで、これどっかで見たことあると思いますね。なんかこの生地なんかどっかで見たことあるなと思ったら、一応まあイメージ的にはね、こういったナイロンなんやけども、こうコットンな風合いがあるような生地感なんですよ。でこれって、あ、どっかで見たことあるな、何円かなと思ったりしたら、よくアウトドアのブランドで使われてるんですね。だからちょっと素材感的には、まあ、僕のチャンネルの視聴者さんからしたら、あ、見覚えのあるようなね生地感やなと思ったりしたら、あ、それでかっていう風に思っていただけたらいいかなと思います。ちなみに値段的にもこっちの方がちょっと高いんですけども、普段使ってるユニクロの生地よりちょっと多分いいやつをね使ってきたんじゃないかなと思います。でただレビューにもあった通り、撥水がどうやらなんか効かないと、なんか雨の日の時にちょっと濡れちゃうぞというお話があったんですけど、ちょっとそれが本当なのか見ていこうじゃないかと。あ、ちなみにこれはレンズじゃなくてコップでございますので、皆さんご安心くださいませ。どんな感じかなと。あ、でも撥水の加工はされてますね。ちょっと弾いてますね。ですので商品ページには特に撥水やどうたらこうたって書いてはなかったですけど、一応撥水の加工は行われているようです。ただね、この後も言うんですけども、特徴でね、いいところとして自宅でね、あの洗えるっていうところが非常にいいところはあるんですよね、このジャケットで。っていうのもなんでなんかっていうと、ダウンじゃないから。で次見てもらう中綿ジャケットの中綿やから、洗えるっていうところはいいんですけど、洗うとその撥水の加工取れちゃうんですよ。でも、まあ、取れたらユニクロさんどうすんのと、また言ってたけども柳井さんに文句言いに行くんですかっていう話なんですけど、ご安心ください。柳井さんに文句言う前にこちらの肉ワックスを買っていただいて、この肉ワックスをですね、この状態だとオフになってます。これオンに切り替えていただいて、こちらシュッシュッシュッと、かけていただくだけで、すごいボンド臭、ボンドのような匂いがしてくるんですけども、撥水の加工がまた戻ります。で、そんな便利なやつあるの？あるんですよ。でこれに関しては一応ナイロンとかポリエステル、要は化繊の素材に全て適用してるので、別にこれはノースエースじゃないとあかんとか、パタゴニアじゃないとあかんとか、アークテリクスじゃないとあかん、ゴアテックスじゃないとあかんっていうことじゃなくて、もうどんな化繊でも使えるので、これは化学繊維にはどんどん使っていっていただければなと思います。ただ臭いですけどね。匂いは最初は臭い。1日ぐらい干してたらもう匂いなくなりますけど、まあおじさんの油汗よりは全然臭くないっていう感じですわ。で次にね、これが洗えるっていうところが非常にいいんですよ。でまあパッと見た感じ、生地感もいいし、ちょっとユニクロっぽくないというか、ちょっとアウトドアブランドの風合い出てない。まあここだけちょっと絞ってたらね、今ちょっとロックマン状態になってるからあれだけど、これちょっと絞っといてくださいよ。あ、なんかいい感じやんってなってくるじゃないですか。で中綿やから洗えるってことなんですけど、中綿って皆さんこう実物見ることないと思うんですよ。この中にあるからね、破ってみようかっていう冒険心のある方っています？いてないですよね。でまあ見てもらいたいなと思うんですけど、中綿ってねこんな感じなんですよ。要はシート状なってのわかります？これ今折りたたんでるんですね。こういう風にグルーンって折りたたんでるわけなんですけど、まあこれあの僕の新作で中綿ジャケット作ろうと思ってるからあるんですけど、この厚み、これあの業界の人だったらわかると思うんですけど、相当分厚いやつ今持ってるんですけど、これがねオンスでまたあるんですよ、中綿も。例えばこれが2オンスのやつもあったり3オンスのやつもあったりするんですけど、これは一応6オンスかな5オンスかなぐらいの結構分厚めの中綿使ってるんですけど、まあもちろんねこのようにねオンスが分厚くなればなるほど、わかります？これとかやったら薄いオンスやけど、これ2オンス3オンス6オンスなんですけど、やっぱ分厚くなってるじゃないですか。だから中綿って聞くとね、
ダウンみたいな感じちゃうんと思ったりするんですけど、じゃなくてこうシート状になってるんですね。でそれをこう入れていってる状態で、こういったステッチって本来は別になくてもいいんですよ。ダウンジャケットって必ずこのステッチがないと全部下に落ちちゃうからダメなんですけど、中綿ジャケットってこうシートになってるから別に必要ないって必要ないんやけども、一応まあデザインでこうダウンっぽく見えるような感じのデザインで入ってるんやと思いますけど、中綿ジャケット本来はね入れる必要はないんですけど、まあそういったステッチが入ってますと。でだからこの綿は人工で作られた綿なんで、洗って一応ねユニクロはね手洗いって推奨してるんですけど、正直これは乾燥機にかけた方がよりふっくら感が戻ってくるんですよね。だから僕個人的にはあの自動の洗濯機あるじゃないですか、ドラム式洗濯機、あそこぶち込んで普通に乾燥までしちゃった方がふっくら戻ってくるとは思います。で手洗いにしちゃうと干したりとかして、もう一回さらに乾燥機かけるかしてちょっとふっくら感戻さなあかんと思うので、まあ、僕はもし洗うんやったらもう洗濯機でもう全然普通に他の洗濯物と一緒にぶち込んで洗うとは思うんですけど、一応ユニクロの公式ページには、手洗い推奨というふうには書いておりました。だから汚れてもいいんですよ。でダウンジャケットって今まで着てったんはいいんやけど、シミついたとかね、あとなんかパスタついた、カレーついた、コーヒーこぼした、まあその他もろもろ皆さんやるでしょ。うちの嫁もねようやるんですよ。白の T シャツ着てる時に限って気ぃつけやって言ってんのにカレーこぼすんですよね。気ぃつけやって言ってんのにお寿司の醤油飛んだりするんですよ。だから、まあ、そういうのが気になるっていう方はね、まあこういうので、まあもともと値段がですね次言おうと思ってたんですけど、まあそんな高いもんじゃないのでガンガン洗えるし、でなおかつまあ値段的にも、まあ、ちょっと汚れてきたなと思ったらもう来シーズンのちょっと綺麗な格好に変えるっていうのはでもねいいんじゃないかなというふうに思います。で値段がですねこれなんといくらなのかというとですね、消費税込みでですよ、税込みでなんと12,900円、12,900円ということで、今ならですねこちら皆さん下取りを出していただくとなんと2,000円引きの19,000円で、購入したいななんていうふうに思ったりはするわけなんですけども、まあ、もし僕がそんな感じでね、ダウンジャケット作ってたらそういう話しますけども、12,900円で売っておりました。だからまたセールとかかかったら10,000切ってきたりするんちゃいます？ちょっとわからんけども、で結果的にはね僕らとしてはどうなんかというと結構お買い得なね商品なんちゃうかなと思うんですよ、定価のままでも。っていうのもねファスナーもねちゃんとこの YKK のファスナー使ってるし、でねボタン、スナップボタンもねこれ多分森戸のスナップボタンがなんか使ってると思うので、普通にセレクトショップが使うような感じの生地感、そして、ファスナー、そしてスナップボタンなんですよ。でそれが12,900円やから、まあ中綿がどういう綿かっていうのはちょっと分からへんけども、比較的ねコスパいいんちゃうかなと思うんですけども、まあ、デメリットも皆さんいろいろ書いてました。だからそれをいろいろ読んでいきたいなと思うんですけど、まず一つ目っていうのがですね、まあ、少しちょっと安っぽい感じがあるかなっていうところもありました。でそれに関してはね、まあ、否めない、仕方ない。普段からある程度のダウンジャケット見てる人からしたらそれ安っぽく見えるんですけど、いやユニクロでしかちょっと買い物したことないよっていう方にあればね全然安っぽくはないと思うんですよ。むしろノースエースレベルぐらいまで行ってるからちょっと生地感とかもね、あれいつものユニクロでちゃうやんって思っていただけるとは思うんですけども、まあ、5万6万10万15万20万のダウン持ってる人からすると、まあ、少し要所要所安っぽいところがあるんかなと。でそれどういうところが具体的に安っぽく見えるかというと、レビューであったのはねこれ中綿じゃなくてダウンにしてほしい、もう値段上がってでもいいからダウンにしてほしい。お、そうやっぱそう思う人もいてんねや、値段上がってってどれぐらいかなと思ってパッと見るじゃないですか、ね、2万円でもいいからダウンにしてほしい。いや安い安い安い、2万円でダウンにしてってそむちゃくちゃなこと言わんといてくださいよというふうには思ったりするんですけど、まあ多分それもユニクロさん思ってるんちゃいます？ちょっと分からんけどもね、そういうお声があったりだとか、あとまあ僕が個人的に思うのは、まあチープっていうかちょっと分からないですけど、これはデザインって言えばデザインなんですけど、この袖口のところっていうのがこの裏側にリブついてるんですよ。だからこの裏側にリブついててこのモフモフモフってなってんのはいいんですけど、まあコスト的にもねやっぱこういうやり方すると下げれるのは下げれるんですけど、こっから風めちゃくちゃ入ってくるじゃないですか。だからせめてこうベルクロとか、あとはもうちょっとこうリブをこうきつくするとかしないとやっぱ寒いとは思うんですよね。それがね僕個人的に一番気になったところで、この袖口さえどうにかすればねすごいこれジャケットもう名作になるんちゃうかなと思ったりするんですけど、他にはですね皆さんからの声、やっぱりこう中綿を結構入れてるところもあって、まあボリュームジャケットっていうぐらいからかなりボリュームはあるんですけどちょっと重たいっていう印象もあるようで、ダウンジャケットに比べると少し重たいんちゃうかなっていうお声もねありました。で暖かさ的に言うとどうなんていうと、まあ個人的にはですね、まあ、普通かなっていう感じで思います。まあ中綿のジャケットって言うたら、まあ、こんなもん、むしろ中綿にしたらちょっとあったかいかなぐらいに思ってて、まあダウンジャケットと比べるとそれは全然あったかくはないんですけど、もう中綿ジャケットっていう風に割り切って着ちゃうんやったらね、まあそんなに寒くはないかなって、あったかいかって言われたらちょっと微妙やけど寒くはないんちゃうかなという風には思います。でおすすめの方はどういう方におすすめなんかっていうと、まあもちろんサイズ的にこのデザイン的にもまあ若めの方の方が絶対いいかなと思うし、
やっぱり年取れば取るほどね、3つの首は細くなればなるほどかっこいいと思うんですよ。首元とか、あとは手首、足首っていうのが細くなればなるほど、まあ、かっこよくなるんちゃうかなっていうのは年齢とともに僕はちょっと思うんですけど、おすすめの人としては、まあ、若い人もそうやし、それ以外にやったらクリーニングがいらへん。だからこう毎年クリーニング出すの邪魔くさいねんとか、もうあれ持ってきたくないねんとか、あんなのもんに金かけたくないねんっていう人なんかはとりあえず洗濯機にぶち込めばいいだけなんで、自宅で全部取り扱いができるっていうところがいいところかなと思いますし、あとそれ以外にやったらダウン特有の抜け、毛抜けってあるじゃないですか。であれが例えばお気に入りのね、買ったばっかりの新品のセーター着ますよね。あ、黒とかのセーター着るじゃないですか。白やったらまだいいけど、で黒のセーター着てダウンジャケット着たら皆さんどうなります？なんか中から綿抜けて真っ白なってる時あるじゃないですか。おいおいおい、これ新品で買ったばっかりね、これどないすんねんっていう時になると思うんですけど、中綿にはその心配がない。なんでかって言ったらさっきも見てもらったけども、だってシートなんだもん。このシートやから別にそれでここに羽はないんですよ。だからこう突き破ってくるものがないんですよね。なので基本的にはこう無理やり穴開けて引っ張り出さん限り中綿がこう出てくる、そしてもうセーターがもう毛まみれになって真っ白になりましたっていうことはありえないかなと思いますので、抜け毛がこう気になる方とか今までそれで悩まされててんっていう方なんかは、こういう中綿ジャケット、別にこのジャケットじゃなくてこう中綿に変えることによって抜け毛って結構減ってきたりするので、そういう方にはね非常にいいんじゃないかなと思います。僕もウェブサイトで見た時はね、まあこう画像にも載ってるんですけど、すごいかっこいいなと思って、生地感も多分いいやろなと思ってパッて買ってみて、僕はオンラインで買ったんですけど、で届いてパッて見たりしたら、まあ確かにいいなと思うんやけども、このユニクロ U の絶妙なライン、何歳をターゲットにしてんのっていう、ちょっと僕いつもわからないんですよ。ユニクロ U 買っててもね、まあそんな買ってないんやけど、でこのジャケットで言うと多分20代ちゃうかなと思うので、まあ、自分が着るにはねちょっと顔がおじさんすぎるかなと思うので、まあ、僕はちょっとまあなかなか似合ってない感じはするんですけど、まあ、女性の方とかね、あとまあ男性でもこう若い方なんかはこういうファッション似合うかなと思いますので、もしねぴったり、あなたにぴったりっていうことであれば 12,900円、もうめちゃくちゃお買い得だと思います。でまた中綿は中綿でね、ちょっとジャケットの紹介とかもいろいろしていこうかなと思ってるので、まあ、今回はこういったユニクロの中綿ジャケットをね紹介させていただいたという動画になっております。まあ一応ね、中綿でねめちゃくちゃ良かったジャケットっていうのが、まあ、アークテリクスからねアトムARジャケットっていうのが昔あったんですけど、今年からもうなくなっちゃって、アトムジャケットとかアトムフーディーとかってまた名前変わっちゃったんですよ。だからそっからもう僕どうなったか分からないんだけども、まあ、そのジャケットもねやっぱり腕周り細いんですよ。だから、まあ、30超えたらそっちの方がいいかなと思うけども、まあ20代とかやったらねこっちでもいいんちゃうかなということで、本日はですねパテットボリュームジャケットを紹介してみたい動画になってます。また別の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。